婚させてください。お願いです。ねえ、お母様。そんなことを言ったって。母さんの力ではどうにもならないじゃないか。なるわ。お母様が私たちの味方になってくださればいいのよ。時期を待つんだよ。今日はお父さんも興奮してらっしゃるからね。あんまりだわ、お父様も。今崎さんに急に家を出て行けたなんて、おっしゃることが無茶だわ。高子、およし。話して、どいて。お座りなさい。あんたに文句を言うつもりはない。高子がいかんのです。諦めてもらいたい。結婚を許すわけにはいきません。どうしていけないんでしょう。訳を聞かせてください。訳は言わなくてもよろしい。とにかくわしは許せんのだ。僕の生活能力に関係があるんでしょうか。あんたの想像にお任せしよう。今日とは言わんが、早速この家を出ていただきたい。あなた、急にそんなことをおっしゃっても、沼崎さんだってお困りになりますわ。お前は黙ってなさい。でもあなた、話がこうなってはいてもらうわけにはいかんのか。わかりました。早速出て行きます。あなた黙ってなさい。出てお行きになるの？僕は部屋を借りてるんだ。出ろって言われれば出なきゃならない。お母様は私たちの味方です。後で父によく話してくださるそうですから。無駄なことだ。お父さんには僕の生活能力が何よりも問題なんだ。ねえ、誰でも最初から生活なんて持つ人はないわ。お父さんには映画が理解できないし、脚本家というものをろくでなしのように思ってらっしゃる。ねえ、理解していただくようにしましょう。二人で努力してね。